ここは石鎚山サービスエリアです。見えない、ちょっと雲で隠れてしまってるんだな。晴れていればここから石鎚山が見えているはずですが、今日は残念ながら見えていませんでした高速道路移動のお楽しみはサービスエリアとかパーキングですよね。美味しそうなものがいっぱいあります。愛媛のみかんや、愛媛のみかんがいっぱいです。そして搾りたてジュースが飲めますけど、本日のオレンジネーブル、生搾りオレンジジュースです。じゃあ出発。